ちょっと。むいちゃんは座ってたの。むいちゃんも聞いた。それ寒くないの？寒くない？さっき素敵です。で折り返しとくとここがずれな折れないね、なのでいいところ見つけて折り返す。面白い。好きなところでみんな腰で履いたりお腹で履いたり。なんか後ろの素敵。もうちょっと上の方がいいね。なんかすごく素敵ですね。これね、素敵だね。色合いが。女性で履きたい方いっぱいいらっしゃったんだけど、ちょっと大きいの。そうかそうか。これも素敵。これはショール、マフラーとか。そうですね。これは普通だからね、きっとお持ちに。ふーちゃんもやる？一緒にヨガ。ふーちゃんもヨガやんの？やらない。
眠いね。